えいちゃん、えいちゃん、えいちゃん、えいちゃん慎重だね。えいちゃん、えいちゃん、えいちゃん、えいちゃん来たの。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 はい。よし。はい、じゃあ上上がるよ。はい、上行こう。上行こう。上行こう。はい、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 はい。おい、邪魔なんだよ、レイちゃん。レッちゃん、道選んだら少しは楽だと思う。まあ、ぴょんぴょん跳ねてないで。危ない。危ない。よいしょ。よいしょ。